こんにちは。チベットテレビのテストモです。チベット This Week ではチベットやダライラマ法、そして中央チベット政権に関する1週間のニュースをお送りします。それではまずヘッドラインを見ていきましょう。ダライラマ法王はインドのジャムカシミル州におけるオーマル・アブドゥラシーの選挙勝利を祝福されました。ダライラマ法王は日本原水爆被害者団体協議会のノーベル平和賞受賞を祝福されました。ペンバシン主席大臣はオランダ、ルクセンブルク、プラハへの公式訪問を終了しました。スイス・リヒテンシュタインのチベットコミュニティは第2回チベット語学校総会を開催しました。ペサンギャンゼンバワ代表は台湾の113周年の建国記念リセプションに出席しました。インドのマハラシュトラ州ナープル市はチベット支援グループ会議を開催しました。インドチベット調整事務所はインドの祭りでチベット啓発キャンペーンを実施しました。ブラジルでドキュメンタリー映画 Never Forget Tibet の上映会を開催しました。チベットハウスジャパンはチベット中国紛争解決促進法の可決に対し在日アメリカ大使館に感謝しました。チベット研究に関する第6回インド若手チベット学者会議がダラムサラで開催されました。今週水曜日、ダライラマ法王はジャムカシミル州議会選挙での連立政権の勝利とオーマル・アブドゥラシーの州首相就任を祝福されました。法王はアブドゥラ一家との長年にわたる友好関係を証明し、アブドゥラシーがこの地域の人々の課題や願いに取り組む上での成功を祈られました。10月12日、ダライラマ法王は日本被団協として知られる日本原水爆被害者団体協議会の代表委員である田中照美氏、田中重光氏、三牧俊之氏宛てに書簡を送り、今年のノーベル平和賞受賞を祝福されました。法王は日本被団協の核兵器のない世界を推進する活動や核兵器の使用を防ぐ必要性を証言を通して訴えてきたことを称えるノルウェーノーベル委員会の決定を高く評価されました。また広島と長崎を訪問されたことのある法王は犠牲者たちが耐えた苦しみに理解を示され、日本被団協の創設者たちは核兵器廃絶の緊急性の象徴であると強調されました。核軍縮の熱心な活動家である法王は、この受賞が国連やその加盟国を含め、核の脅威をなくすための総力を結集するきっかけになると信じていると書簡の中で述べられ、人類が負の感情を乗り越え、平和の実現に向けて行動を起こすよう呼びかけました。ペンバチン主席大臣は10月9日にハーグに到着し、オランダへの公式訪問を開始しました。ハーグではオランダ議会の外交委員会と面会し、オランダ人権大使のウィム・ゲルツ氏とチベット問題について話し合いました。ゲルツ大使は最近のデルゲでのチベット人逮捕に懸念を表明していました。また、ハーグ戦略研究センターではチベット高原の重要性や衆院関係について講演を行い、様々なコミュニティや人権団体の代表を含む NGO と面会しました。10月10日、主席大臣はルクセンブルクを訪れ、長年のチベット支持者であるライマ・アンドリ・ケネ氏及びチベットの支持者のグループと面会しました。チベットがアジアの給水塔として重要な役割を担っていることを強調し、中国への支援に反対するよう参加者に呼びかけました。翌日はルクセンブルクの緑の党のメンバーとチベットの状況やチベット人が直面している厳しい制限について話し合い、こうした状況が原因で起きた昇進抗議のような極度の抗議活動について強調しました。また地元メディアのインタビューにも応じました。主席大臣はその後、第28回フォーラム2000への出席のため、10月13日にプラハに到着し、チベット支援団体の代表者と面会し、ダライラマ法王の90歳の誕生日の計画について話し合いました。ボイス・オブ・アメリカとのインタビューでは、中国による弾圧問題を取り上げ、アルゼンチンの外交委員会委員長や台湾の前総統である蔡英文氏とも会談しました。
フォーラムでは開会総会に出席し、チベットやダレイラマ法の今後の祝賀行事について、チェコ政府高官と議論を交わし、チベットの大義に対するチェコ上院議員からの強い支持を得ました。ヨーロッパ訪問の最終日、首席大臣はチェコ大統領府のミラン・バシンナ長官と会談し、チベット中国紛争解決促進法について話し合い、ヨーロッパにおける同様の決議を求めました。また、チェコのヤンリン・パウスキン外務大臣とも会談し、チェコ共和国とチベットの歴史的なつながりを強調しました。ペマシン首席大臣は中印関係に関する話し合いで今回のヨーロッパ訪問を終え、キャムグン・ギャワ・ギャツァブ1世の600周年記念行事のためにインドへ戻りました。10月12日、チューリヒのエルリコンにて TCSL で知られるスイス・リヒテンシュタンチベットコミュニティのチベット語学校の第2回総会が開催されました。スイス・リヒテンシュタンチベットコミュニティのガマ中期会長が出席者を歓迎し、ジュネーブのチベット事務所から参加した天神中山市がカリキュラムの開発について説明し、学生の入学者数を増やすことの重要性を強調しました。出席者たちは小学1年生から4年生向けの新しい教科書を審査し、承認しました。また、5名からなる教育評議会が設立されました。会議は今後の学校間で行われる語学コンテストの改善に向けた提案で締めくくられました。2024年10月10日、台湾外交部は台北の迎賓館で中華民国建国113周年を記念する盛大なリセプションを開催しました。台湾のチベット連絡事務所代表の馬脇サンギャンゼ氏が出席し、要人と会談し、チベットの状況について認識を高めました。主な出席者には、ツバルのフェレティ・テオ大統領、台湾の頼清徳総統、そしてアメリカやヨーロッパ、その他の国々の外交官が含まれていました。イベントでは伝統料理が振る舞われ、ネットワーキング、そして音楽演奏が行われました。また、10月8日には、ケサン・ギャンツェンバワ代表は、ドイツ在台協会主催のドイツ統一記念式典にも出席しました。2024年10月11日、インドチベット支援グループとインドチベット調整事務所が主催するチベット支援グループ会議がナーグブルのロヒヤ研究センターで開催され、様々な団体から40名以上のメンバーが参加しました。主な講演者にはアショーク・ボンダデ氏、アムルト・バンソード氏、タシディキ氏が含まれていました。会議ではチベット支援グループ間の連帯を強化し、第7回全インドチベット支援グループ会議での行動計画の見直しに焦点が当てられました。参加者たちは最近の活動や今後の取り組みについて話し合い、ダライラマ法の90歳の誕生日祝賀行事のために委員会を設立することを決定しました。ナーグプールのサムダサニックダールケムにてチベット啓発プログラムが開催されました。このプログラムは CN ワスニキ氏、スニル・スリプタ氏、アショーク・ボンダデ氏の主導で行われ、インドチベット調整事務所のコーディネーターであるタシディキ氏が開会式を務めました。参加者にはインド全土から集まった指導者や女性連帯のメンバーが含まれていました。デキ氏はチベットの地理、文化、インドとのつながり、そして現在進行中の人権侵害についてのプレゼンテーションを行いました。ビデオや地図などの視覚教材が使用され、何百人もの参加者の関心を引きました。このプログラムにより、チベットの重要性とインドとの関連性についての認識が高まりました。10月12日、インドチベット調整事務所のコーディネーターであるタシディキ氏は、ナーグプールで開催されたウィジア・ダシャミの祝典に、ニティン・ガドカリ連邦大臣やマハラシュトラ州のデベンドラ・パドニワス副首相らと共に出席しました。その後、インドチベット調整事務所とインドチベット支援グループは、ダマチャクラ・プラワタン・ディワスに合わせて、ディシャブミでチベット啓発イベントを開催しました。このイベントでは、セーブチベット、セーブインディアというテーマのブーツが設置され、パンフレット、ビデオ、チベットとインドの関係性に関する資料を通じて、何百人もの訪問者が関心を寄せました。タシディキ氏はチベットの闘争とインドの支援について強調しました。また、RSS のモハン・バクワット長官とも面会し、書籍やチベット亡命政府の記念碑を贈呈しました。10月10日の世界メンタルヘルスデーに、ブラジルのサンパウロで Never Forget Tibet という
イギリスのコンパッショネット・フィルムズ制作によるドキュメンタリーがラテンアメリカのチベット事務所によって公開されました。この映画はダライラマ法王がハマンダシーの援助を受けて亡命するまでの要請を書いています。このドキュメンタリーは10月31日からブラジルで Apple TV、YouTube Movie、Google プレイで視聴可能となり、来年には120カ国に拡大され、2025年の法王の90歳の誕生日に合わせてインドでも公開される予定です。公開イベントではヘンディヒ・ハラシーの写真展、ジェプロセリン総意の僧侶による3日間のスナマンダラ制作が行われました。文化的影響力のある人々が参加したこのイベントは、次世代にチベットの豊かな文化と歴史を伝えることを目的としています。また特別代表団は平和の木を携えてサンパウロの5つの学校を訪れ、法の平和のメッセージを伝える予定です。関連ニュースとしてチベットの神秘芸術グループがコロンビアのコボタで9月4日から17日まで一連のイベントを開催し、スナマンドラや英書、マントラのセッションを通じてチベット文化を紹介しました。これらのイベントはチベット事務所と地元の協力者と共に企画され、コロンビアにおける文化交流とチベットの伝統への理解を深めました。10月11日、ダライラマ法王日本代表部事務所の代表であるサワンギャボ・アリア博士がチベットハウスジャパンのスタッフや在日チベット人コミュニティのメンバーと共に東京のアメリカ大使館を訪れ、キャサリン・モナハン首席公使と面会し、7月にチベット中国紛争解決促進法が可決されたことに対するアメリカ政府の支援に感謝の意を表しました。モナハン首席公使は代表団の訪問を歓迎し、チベットの大義に対する支援を約束しました。会議には大使館の政治部門の代表者も参加し、自由と民主主義への取り組みを表明しました。今週木曜日、サラコートチベット研究大学でチベット研究に関する若手インド人学者会議が始まり、情報国際関係省のヌンジルマ大臣が主賓として出席しました。会議にはラム・マニワナ教授、ビスタ・パンディン教授、ソニカ・グプタ教授などの専門家やチベット政策研究所の研究者らが登壇しました。ヌジルマ大臣はスピーチで会議のテーマ、チベットと南アジアに焦点を当て、チベットの地政学的重要性、この地域における中国の影響、アジアの水質安全保障や仏教の伝統に果たすチベットの役割を強調しました。また中国によるチベットの占領、それが南アジアへ及ぼす影響、そしてこれらのつながりについてさらに研究する必要性について述べました。So, academic conference of this kind is very important because it provides significant platform for generating further scholarship and discourse, and your scholarly presentations and insights will become a valuable resource contribution to this very important conference theme of Tibet and South Asia. ラム・マニワナ教授が基調講演を行い、中国の戦略的な取引とインドがチベットの歴史的な重要性を認識する必要性について語りました。チベット政策研究所が主催するこの2日間の会議では、25人の若手研究者がチベットに関連するテーマについての研究発表を行いました。学者らのプレゼンテーションはチベットテレビの YouTube と Facebook チャンネルで視聴することができます。これで今週のニュースは以上です。チベットテレビをご覧いただきありがとうございます。